海外の旅行者はよく言います。日本では誰も他人の邪魔をしようとしないと。電車は静かで列は崩れず、深夜でも街は安全。それは称賛でもあり、同時に謎でもある。なぜこの国では法律より先に迷惑をかけないことが優先されるのか。でもそれはお互いを信頼しているからでしょうか。それともお互いを恐れているからでしょうか。日本で迷惑が強く恐れられる感覚は最近生まれたものではありません。その輪郭は江戸時代にはすでに出来上がっていました。当時、村は半ば閉じた世界でした。引っ越しは不可能ではない。けれど、簡単でもなかった。人は5人組という連帯責任の単位で結ばれ、人別帳という名簿で管理されていた。安心と監視は同時に生まれた。静かな秩序の裏にある管理システム。誰か一人が問題を起こせば、周囲も責任を負う。個人の失敗は共同体全体の傷になる。だから法律より先に問われたのは迷惑をかけないことでした。この構造を象徴するのが村八部です。完全な追放ではない。家事と葬式だけは助ける。命の線だけは守る。けれどそれ以外の社会からは切り離される。農作業も祭りも日常の助け合いも失う。生きてはいける。でも社会の中では終わる。人々は孤立を恐れたのです。だから迷惑を避けることは道徳ではなく生存戦略だった。逃げるより折り合う方が賢い社会。多くの人が同じ土地で同じ顔ぶれと一生を過ごす。関係は切れない。やり直しも難しい。だから人は衝突を避ける技術を磨いた。空気を読むこと、先回りして気を配ること、摩擦を起こさない振る舞い。それは単なる礼儀ではなく生き延びるための知恵でした。そしてこの知恵は時代が変わっても消えなかったのです。では他の社会はどうなのでしょうか。実は西洋も昔から個人主義だったわけではありません。中世ヨーロッパもまた村と教会に縛られた共同体の社会でした。けれど近代化の中で契約と個人を中心に据える仕組みへと変わっていった。関係は選べるものになり、場所も仕事もやり直しがきく。だから評価の基準は空気ではなく契約になる。迷惑かどうかよりルール違反かどうか。嫌なら離れる。合わなければ切る。摩擦は必ずしも悪ではなく、個人の自由を守るためのコストとして受け入れられる。日本は同じ近代化を経験しながら共同体の感覚を強く残した社会でした。それが今の空気の違いを生んでいます。海外の旅行者が驚くのはこの設計思想の差です。なぜこんなに周囲を気にするのか。けれど同時に多くの人がこうも言います。日本では安心して公共空間にいられる。見知らぬ人を信じられる感覚がある。誰もが他人を前提に行動している。秩序は監視ではなく相互の配慮で保たれている。それは彼らにとって静かで驚くほど繊細な信頼の風景です。しかしその信頼にも代償があります。問題はこの知恵が現代でも同じ形で機能しているかどうかです。江戸の村では関係は切れなかった。だから空気を読むことは生き延びる技術だった。でも今の社会は違う。都市では人は入れ替わり、仕事も関係も流動的になった。それでも私たちは昔の共同体のルールを背負ったまま生きている。そして現代にはもう一つの村が生まれています。 SNS です。一度炎上すれば瞬時に孤立する。現代の村八部はデジタル空間に移動しただけなのかもしれない。法律ではなく空気による裁き。見えない共同体の視線が個人を包囲する。迷惑をかけてはいけない。その言葉はいつしか自分を縛る鎖にもなる。断れない残業、謝り続ける接客、声を上げない職場、衝突を避ける優しさが沈黙の圧力に変わることもある。誰も悪意で流行っていない。むしろ善意の積み重ねです。気を使う人ほど疲れていく。摩擦を引き受ける人ほど静かに消耗していく。かつて共同体を守った知恵が個人を削る場面も生まれている。それがこの文化の影です。この国は他人の邪魔をしない技術でできているんです。長い時間をかけて磨かれたとても静かな約束。だから街は穏やかで人は安心して歩ける。でもその優しさが誰かを無理させているのなら少しだけ悲しい。迷惑をかけないことと自分を守ること、その両方を大事にできた時、この約束はきっともっと強くなる。あなたはこの静かな国で息苦しさを感じたことはありますか？それとも救われたことがありますか？ぜひあなたの実感をコメント欄で教えてください。また次のお話で。